どうも、キスケです。ということで本日はムキムキの亀仙人使っていこうかなと思います。いやー、ようやく使えんのか、ムキムキの亀仙人。長かったね、5年経ったよなんかユーリンのね、必殺アーズの演出とかにはムキムキ亀仙人登場するんですけど、まあ、実際使うってなると結構感情深いというか、ということで、3突で射撃タイプですね。で、打撃アーツ何もなくて、射撃アーツ、必殺コストを5ダウン。で、カメハメハ、特大ダメージを与える、必殺用ダメージ 30% アップ、ヒット時、気力60減少、能力強化を消去、発動回数3回。で、特殊アーツ、必殺アーツをドロー、気力を50回復、救急用ダメージ 20% アップ、次に発動する必殺用ダメージ 30% アップ、属性相性不利無効、敵全体の状態強化を消去、発動回数1回という形になります。はい、この必殺アーツドローに関しては回数宣言がないんで、もう特殊アーツあったらバンバン亀仙人で使うみたいな、そういう使い方でいいんじゃないかなと思います。で、究極アーツ元祖カメハメハ、名前がいい、特大ダメージ、発動時究極用ダメージ 50% 能力低下を解除、ヒット時与えたダメージを控えメンバーにも与えると。で、敵の能力強化を消去っていう形になります。アーマーはついてます。はい、で、メインアビリティ、究極アーツをドロー、体力 20% 回復、気力を50回復、余ダメージ 30% アップ、味方の待機カウント3カウント短縮。で、 Z アビリティはこんな感じ、体力上げなんですよね。これ便利よね。体力上げはかなり強いと思います。しかも劇場版の体力上げもついてるんで、まあ、腐ることはないんじゃないかなっていう感じかな。で、バトル開始時、余ダメ 90%、必殺余ダメージ 30%、火ダメ 60%、気力回復速度 50%、ドロ速1段階アップ、射撃コスト5ダウン、必殺コスト10ダウンと。で、敵と対峙すると余ダメージ 10%、必殺余ダメージ 10%、必殺アーツコスト5ダウン、敵の気力を25減少。場に出ると特殊アーツをドロー、発動回数2回、気力20回復で余ダメージ 50% アップ、気力回復速度 20% アップと。はい、で、射撃アーツに対する特殊カバチェンで、カバチェン時、自身の手札を1枚破棄して必殺アーツをドロー、気力を30回復、余ダメージ 20% アップ、必殺余ダメージ 20% アップで、敵の気力を25減少、敵全体にドロ速1段階ダウンの能力低下で、控えに戻ると体力 10% 回復、ドラゴンボール1つ増やす、味方の余ダメージ 20% アップ、味方の必殺余ダメージ 15% アップと、はい、いう形になります。いや、もう通常スパーキングでもこの能力の長さ、もう読むのがしんでえよすごいしんどいんですけど、まあ簡単に言えば必殺アーツバンバン打ってねっていうキャラクターだと思いますね、これは。うん、で、まあ火力に関しても、まあ、対峙するたびに火力上がるし、で、場に出て 50% も上がるし、で、特殊カバチェンも持ってるしっていう感じかな。はい、で、しかもまあドロ速ダウンのカバチェン持ってんのいいよね。うん、これはかなり優秀なんじゃないかなって思います。で、味方の支援もできるということで、結構強そうなんだよな、いろんなキャラクターと組み合わせそうな気がするということで、はい、劇場版パーティーで PVP 回っていこうかなと思います。よければチャンネル登録と高評価お願いします。それでは PVP 回っていきましょう。さあ、マッチングしましたということで、義乳特選隊パーティー。いいね。やっていきましょう。どうしよっかな、じゃあ。まあ、マゼンタ、亀仙人から行ってみる？ようわかんねえけど。黄色2体でもいいんじゃねどうよ。で、ハッちゃんみたいな。うん、これでいこう。微妙かもしんねえけど、これでいきます。いやー、亀仙人のいいところはね、味方の支援もできるところなんでね、体力回復もあるし、その辺をちょっとうまく使いたいなーっていうところではありますかね。さあ、お願いします。行くぞ2号、ハッちゃんとセットで使っていきます。入る、残念。あー、即圧か。 OK、
すげえ名前よ。マジで。ナイス。あ、特殊圧封印強い。いや、これ、亀仙人で殴るわ。さすがに。すまん、亀仙人いきます。これ、かっこよすぎ。おらー、いいぜ、マジで。出動。おい、気力56奪われたぞ。なんだよ、それ。50減少だろ。違うんかい。ナイス。はい。チェンジ。さあ、悪くないよ。硬っ。硬すぎん。ガチガチやん。ドラゴンボール覇気だ。そう、必殺アーツを供給してくれるだけでも、あれなんですよね、役に立つっていうか、悪くないんですよね、マジで。あー、はい、グビビグハ、ナイス。結構入るな。残念。必殺アーツをドローするぞ。これでも食らえ。横っ面にドン。脇腹にドン。チェンジ。まあ、はっちゃんでいくか。 OK。 パンチ。ナイス。食らえ。まあ、火力出る方でしっかり殴っていきます。さあ、これでコアブレイカーがそろそろ来ますね。うん。さあ、ドラゴンボール吐き。打てねえよおめえは。ドラゴンボール打てねえよおめえ。合わせて。危ねえ、バニシングないんでね。はい。さあ、バニシング回復ありますよ、はっちゃんには。これ強くね、マジで。悪くないな。オッケー、ラッキー。けどこれ、出てこないな、救急カーツが。ショータイムの始まりだ。ラッキー。はい。くらえ。はい、うなれはっちゃん。Z アビリティ体力上げっていうのもやっぱり安定感あるんで、そこが結構強えなって思うんだよな。はい、 OK。 怖い、ラッキー。これはラッキーです。リクームはっちゃんです。いけ。凸が少なすぎてさ、めちゃくちゃ攻めれてんねんけど、攻撃は当たってんねんけど、時間がないです。しかも読まれるっていうね。うん、マジで嫌になるわ。この私だ。ナイス。さあ、コアブレイカー準備しましょう。もう二人ともドラゴンボール破壊したよね、確か。あらららら、いけ。いや、必殺アーツやっぱ心なしかすげえ持ってくるな。やばそれ。やば。びっくりした今。これが元祖カメハメハだ。あ、いいね。めちゃくちゃいいけど弱え。火力がね、すげえいいやん。ナイス。はい、はい。まあ、このキャラチェンはちょっとミスったかもね。ライジングではないのか。あ、ライジングか、そうだよな。
いやーこれはね、多分余ダメージ買ってると思うんやけど、このライジング通ったんでマジでわからんてかこれ負けたら運やろ間違いなくライジング通ってればダメージでけえもんだって。オッケー、まずなんで回避入ってんのマジで、なえるマジでなえる、それ意味わかんねえ。30秒あったらコアブレイカー間に合うか、コアブレイカーの恐怖に震えて眠れ、マジでコアブレイカーがマジで俺の頼みの綱。うん、ラッキー、この私だ、バニジング回復あります、よいしょ。さあ有利属性にコアブレイカーこのバカチンゲー強い、これでまあ時間切れになっても勝ちやね。あざした、さあマッチングしましたということで対戦やっていきましょう、お願いします。いやこれでいこう、うん、ちょっと1試合目で分かったのは火力が足らん火力が足らないんでちょっと火力役、連れていきます。で亀仙人思ったよりやっぱ強い、うん、必殺アーツすげえ打てる、カメハメハの仙人なんで対戦お願いします。あーマジかよナイス、オーケーオーケー、カメハメハいきますか、最初の景気づけにまずは一発、おい、いい火力です、マジで悪くないです、オーケー。いやーこれミスったかも、回避回避ダメか了解です。バニシング知らない系か、了解、おいドガバキ知らない系か、了解いや結構入るな、強えマジで、危な、押しかけた、よしよし、ラッキーです。亀仙人やったれ、まだ来ないよね、はい必殺2打ちまくるでーマジでマジで打ちまくるで、オッケー、まずさあこの読んだ必殺圧を別のキャラクターでも打てるっていう、これ強いよなマジで、マジで強いと思う。ん、何もしないのか、オッケー、パンチなるでしょう、ナイス、亀仙、あおい必殺圧マジタイミング良すぎやろ、運ゲーすぎるわ、手札封印がマジで極力運をなくせよ思わん、マジで思うわ、ライジングっていう核となる運があるのに、一番右を封印しますでいいねんわかるか、それでいいねん、はい、この究極はミスったかもな、まあでもそう身勝手が出てくるんで、落とせ、無理か、オッケー、ナイス、はい、次でおしめだ、はい、ムキムキすぎるマジでマジでムキムキすぎる、オッケー、ラッキー、打ちます、これが元祖カメハメハだ、踏ん張りもこうあったっけ、覚えてねえや、ねえんか、ないんか、合わせるで、合わせて、うわー嘘、あれあれあらそう、なんかさ必殺アーツめちゃくちゃ打ててる気になんねんけど、気のせいかしら、
危ねえ。この人回避しないよね。そうだよな。はい、ラッキーすぎ。誰、何枚持ってんだよ。孫悟空さん、はい。相手ライジング溜まってるはずなんですけどね、打たないですね。なんで、なぜなぜ。はい、じゃあライジングで。あれ、キャラチェン間に合うか。マジかい。ごめん、やらかし侍。またサブローです。さあせん、はい。あそこで打てるな普通に。あー、うまっ。それはありがたい。はい、あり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 。究極アーツもう出た、またほらね。マジでもうめんどくせえこのゲーム。人を不快にさせるプロやな、この仕様を考えたやつ。 OK。 合わせるね。またやまたです。ありがとうございます、ありがとうございます、感謝します。あー、だる、マジめんどくせえこのゲーム。OK、ナイス。いや、さすがに落ちると思う。結局時間切れギリギリかよ。あざした。はい、皆さんお疲れ様でした。ということで、いかがだったでしょうか。いや、個人的にはかなりやれるキャラクターかなっていう感じかな。やっぱ特殊アーツのさ、必殺ドローが無制限でしょ、回数が。それがすごい強いなって思ってるんで、うん、やれるね。で、Z アビリティも体力かけて優秀やし、結構いいキャラクターなんじゃないかなっていう、そんな感じです。ということで、よければチャンネル登録と高評価お願いします。それでは、良きドラゴンボールライフを。バイバイ。